はい、どうもです。な遊びチャンネルのコーチです。今日はね、また、焚き火吸鉄の方の初火入れをしていこうと思います。ね、購入からだいぶ日にち経ったんですけど、なかなかゆっくりね、野遊びすることができなかったので、今夜ちょっと、おでんでも炊きながらやってみようかなと思うんで、ちょっと準備の方していこうと思います。この六角蝶ネジにした方が使いやすいかもしれないですね。風向きがね逆なんでちょっと逆になりますね。よいしょ。
う。